the caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things: to create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020, and to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day. Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. お約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさん の人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 Look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed eventI'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things: to create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020.And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day. Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. 全ての女性が輝く社会の実現に向けて全力を尽くしていくことを改めてお約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさん の人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 Look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed event.
I'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things. To create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020. And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day. Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. すべての女性が働く社会の実現に向けて全力を尽くしていくことを改めてお約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさん の人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 Look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed eventI'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things. To create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020.And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day.
Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. すべての女性が働く社会の実践に向けて全力を尽くしていくことを改めてお約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさんの人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 And look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed event. I'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。 This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things. To create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020. And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day. Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. お約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさんの人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 And look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed event. I'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。 This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible.
I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things. To create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020. And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day. Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. お約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさん の人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 Look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed eventI'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things. To create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020.And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day. Every single person in this room can play a role in bringing women more fully into leadership positions in all fields. Today's collective wisdom, knowledge, and information sharing has created enormous power and energy. すべての女性が輝く社会の実現に向けて全力を尽くしていくことを改めてお約束をさせていただきたいと思います。子育て期の女性の労働参加を応援するための待機児童解消加速化プランを打ち出しました。もう本当にたくさん の人が来ていて熱心に話を聞いてくれたので、とても良かったと思います。 Look at the participation and the energy level. You can very much see that this is a very well-timed event.
I'm positive that everybody will go back with some renewed hope, renewed energy in pursuing their path. Empowering women is not going to take away from the opportunities for men. I'm a huge believer in womanomics because the more we empower women, it means that the whole virtuous circle of the country, I think, improves. 女性のビジネスのやり方、そして強みというものをこれから男性の世界に融合していくと。This is not a female issue. This is a, you know, this is a human issue, and this is something that influences all of us. The caliber of people in the audience is incredible. I think there's true interest, there's true passion, and people are really ready for change. We have to work harder to get, you know, women to be more in a managerial position and be more powerful. And let's pledge together to do two things. To create an action-oriented momentum that will result in real changes being made before 2020. And to make sure we don't settle back into old routines and mindsets after we leave this hotel at the end of the day.
Good morning, everyone. 皆様、おはようございます。エリザベス・ハンドーバーと申します。ACCJ 在日米国商工会議所のウィメン・ビジネス・コミッティの共同議長でございます。2015年 ACCJ のウィメン・インビジネスサミットに皆様をお迎えできることを大変嬉しく思っております。そしてさらにお祝いすべきことは、今回この年次サミット3回目を迎えております。3年前に1回目がありました。その当時700名もの聴衆の前でこのサミットをもう1回行うことを誰が想像したでしょうか。そしていろんな意味で皆様のおかげであると思っております。皆様のご貢献に大変感謝しております。今年のサミットですけれども、個人、そして企業、そして行政機関、そして教育機関に対しまして、女性の社会進出において真の違いを生み出すアクションの実例を提供することを今年のサミットではフォーカスにしております。今日のセッションですが、その多くが女性進出、そして活躍に関しての実践的なアクション思考の実例をご紹介することにフォーカスしています。どうやれば結果を出せるのか、どうすれば戦略からアクションに変えられるのかということをお話をいたします。今日は今回のサミットを開催するにあたって、マッシューズマリ様、そしてナイティ・コールさんをご紹介したいと思います。非常に重要な役割を果たしていただきました。ありがとうございました。そして少し今日一日の皆様の事務的なアナウンスがあります。今日一日エキサイティングな一日となるために事務的なアナウンスを聞いてください。まずは携帯電話ですけれども、マナーモードに設定してください。しかしながら携帯は手元に置いておいてください。今回の素晴らしいインスピレーションの枠、影響力のあるこの瞬間を捉えて、2015年 ACCJ の WIB サミットというハッシュタグを使って情報を Twitter で発信してください。それからウェブサイトにはプログラムの詳細な情報があります。スピーカー、スポンサーについての詳細な情報もございます。またこの Women in Business のサミットはすべて録画されておりまして、ライブストリーミングされます。 Q&A も含まれますので、皆様脚光を浴びたいと、そしてインターネットで声を流したいという方は、ダイナミックな質問を準備して分科会に臨んでください。それではここでジェイ・ポナゼッキさんをご紹介いたします。モリソン・フォスター東京オフィスのパートナーでいらっしゃいます。複雑な国際取引案件を中心に幅広い業種の事業に従事する多国籍企業の代理を務めていらっしゃいます。しかしそういったさまざまなお仕事の上に、この3年は2011年の東日本大震災の被害を受けた東北地方で半蔵東京による20以上のボランティア活動を率いていらっしゃる方でいらっしゃいます。ただ本日に関しましては最も重要なのは、在日米国商工会議所の回答としてのジェイ・ポナゼッキーさんでいらっしゃいます。ではポナゼッキー様をご紹介いたします。どうぞ。皆様おはようございます。皆様おはようございます。これは日本語でした。 ACCJ を代表してACCJ Women's in Business Committee の350人の会員を代表して第3回 Women in Business Summit に皆さんすべてをご歓迎申し上げます。今日のサミットは ACCJ の3本の柱を促進する上でさらにハードルを高くすることでしょう。3本の柱とは、現在の厳しい環境を乗り越えるための現実的な解決策を提言すること、情報グローバルな好事例の共有すること、
そしてネットワーキングです。今日の素晴らしい機会を最大利用するということを約束しようではありませんか。私は安倍晋三総理が日本の成長戦力の中にウィメノミクスを加えて、すべての官民企業に対して2020年までに役員管理職に占める女性の比率を 30% にするように促したことを称えたいと思います。その結果、日本の管理職に占める女性の割合がいかに低いかということが認識され、そしてまた日本の経済を持続的に成長していくためにはウィメノミクスこそが中核的な要素であるということも認識されるようになりました。ウィメノミクスは日本にも便宜を影響をもたらすことは周知されています。昨年のこのサミットで話し合った心構えを変えるということはもうすでに実現されています。内閣府が昨年の晩秋に行った意識調査では、職場での女性のエンパワーメントに対する公的支援は増えています。女性は専業主婦であるべきとの意見に反対する人は 49.4%、 2012年の調査よりも 4.3% 増加をしております。安倍総理が最近連邦議会での上下両院会議で歴史的な演説で言われましたように、女性に力をつけもっと活躍してもらうために古くからの習慣を改めようとしているのです。昨年のサミット以来、日本の官民の企業で管理職役員に占める女性の割合を2020年までに 30% に引き上げる取り組みがなされております。また日本の広告テレビ番組、その他のメディアなどでキャリアウーマンが取り上げられることが多くなっているのも喜ばしいことであります。日本の国会に行動計画が提出されていますが、それは女性を積極的に登用している企業への政府調達に対する優遇措置であります。また女性を雇用し高い地位へつけるための行動計画の提出、取締役及び管理職に占める女性の比率の公開が義務付けられております。また育児施設への受け入れ人数が増えてきておりますし、2010年度までにさらに増大すると考えられています。昨年、男女とも育児強化を取り組むためのシステムが導入されました。2015年の3月現在、日本の企業は役員における女性の比率を年次有価証券報告書に書かなければなりません。1週間前7月22日に日本国政府は日本最高戦略案を出しました。その中で従業員生産向上を挙げていますが、生産向上がウィメノミクスと連動いたしますと、職場に復帰する女性に現場訓練の提供、多くの女性により働く機会の強提供、および日本の男女にもとってより良いワークライフバランスを持つことができるようになるでしょう。すべて正しい方向に措置が取られていると思いますが、しかしまだまだやるべきことはたくさんあります。あと4年半あるのですから。それではいくつかそれについてお話をしてみたいと思います。今年の4月現在、女性の15歳から64歳の労働参加率はほぼ 63% でした。2000年の 60% よりは多少増加していますね。そして2014年の OECD 平均である 58% よりは数パーセント低い比率です。大変良いと思いますけれども、しかしこの4月に出された OECD の報告書によりますと、取締役会に占める女性の比率は日本では 2.1% です。ノルウェーは 36%、 フランス、フィンランドは 30%、 カナダ、アメリカそれぞれ 20% です。相対的に低賃金非正規の労働者の 70% が女性です。一方、正規労働者の 70% が男性です。高学歴の女性の雇用の機会が限られていることが分かります。大学卒の女性の雇用率は2013年には OECD の加盟国の中、日本は下から3番目でした。また2014年の世界経済フォーラムを出しているジェンダーギャップ指数の中では142カ国のうち104カ国番目に位置づけられました。これは多くの女性が
経済的な参加で、また機会において教育の達成において、それから貢献生存率において格差があるということです。中国87位、オーストラリア24位、アメリカ20位、フィリピン9位でありました。これと特に日本の高等教育を修了する女性の数が他の先進国よりも高いことを考えますと、驚かざるにはいられません。それでは以上で申し上げましたけれども、多くの人が言っているんですが、戦略をで失敗するところが多いと、そして多くの企業がそこまでどうやって実現したらいいんでしょうかと、そして、きちんとした成果を上げることはどうしたらいいのでしょうかというような基本的な質問を行います。したがって私は今回のサミットでこれらの基礎的な質問に答えることにより、実行率を高めるためのお期待いたします。確実で永続的な成果を上げるために予防や保障を提供する、女性のキャリアの重要な節目に職場の役割を高めるために実証済みの好事例ベストプラクティスを共有することであります。キャリアエッセンシャル女性の全体会議のでは、女性リーダーと成功を収めるにはキャリアを通じて必須の機能を蓄積することに焦点を縛ります。また変化を担う男性シーズンで、または文化界の変化をお倒しする男性陣などにおいても、明確な形のリーダーシップを男女の共同参画へのコミットを示してもらいたいと思っています。またどうやって新しい従業員を評価するのか、また意識を高めるのか、また管理者としての訓練も含むことを言っております。まあ、このようなサミットを主催することは大変重要でありますが、サミット後の方が重要なのです。測定可能な変化は継続することを確保することに努力をしなければなりません。行動指向のメモンタムを継続しなければならないので、どうしたらいいでしょうか。そのためには日本国政府、地方公共団体、民間部門、女性の専門職、家族、職場の上下部下、そしてまた人事部、その他人材管理の専門家などとの間の協力を強化することが必要だと思います。そのような精神のもとで ACCJ の Women in Business 委員会は初めての白書の編纂をしております。現実的開発ベースの提言をまとめることにより、官民の企業が2020年までに 30% の目標にできるだけ近づくようにお手伝いしたいと思います。作成中の提言は、例えば変化を後押しする男性群への支援、労働時間の改革、新しい形の労働契約、税の優遇措置、人事部主導の人材管理を可能にすることなどが含まれております。これらの言葉については今日サミットで討議されることになりますので、このサミットは白書の不可分の1を構成することになります。ホワイトペーパーをサミットの後で出しますので、このサミットから発出される追加的な提言も白書に入れていきたいと思います。そしてこのサミットが終了してからもポジティブなモメンタムは続けたいと思っています。この行動指向のモメンタムに関して言えば、今日から皆さん仕事を始めていただきます。そして2020年を超えてまでやっていただきたいのです。それは何をしていただくかというと、職場の内外において変化の担い手であっていただきたいということです。サミット中ぜひ考えてみてください。どんな役割を果たすことができるでしょうか。そしてどういう行動を取ることができるでしょうか。個人として会社としてどのような役割を果たし、これらの中核な戦略を測定可能な成果にどうやってつなげていっていいか、ぜひ皆さんで考えていただきたいと思います。ポナゼキさん、ありがとうございます。私からも一言申し上げます。参加者の皆様すべてに今日の WIB をアクションの呼びかけの場として活用していただきたいと思っています。で、次のスピーカーですが、ご紹介の必要のない方でいらっしゃいます。非常に多くの功績を残された弁護士であり、著作家であり、スピーカーであり、そして外交官でいらっしゃいます。そして女性のためのチャンピオン、擁護者としてキャリアを通じて活躍されてきました。常に
教育、そして社会進出、そしてリーダーシップの機会を女性が追求するよう奨励してきました。駐日米国大使のキャロリン・ケネディ閣下、大使閣下でいらっしゃいます。おはようございます。エリザベスさん、ありがとうございます。また極めてパワフルな発言をしていただきました。 J ポインセキ ACCJ 回答に感謝申し上げたいと思います。また皆様方に本日また再びお迎えいただいたことを感謝申し上げたいと思います。 Women in Business 委員会のメンバー、特にエリザベス・ハンドオーバー、デボラ・ハイデン両委員長には本日の会合の開催にご尽力いただいたことを感謝申し上げたいと思います。 ACCJ と米国大使館の連携は私たちの使命にとって不可欠であり、日本で事業を行う皆様方、企業の成功に貢献できるよう邁進しております。皆様方の企業と日本経済が長期にわたって収益を上げていく上で、完全かつ公平な形で女性参画ほど喫緊かつ重要な要素はございません。また安倍総理及び日本政府が産学官及び社会のあらゆるレベルで女性の地位向上をさせようとする強い決意に対して着実に取り組んでいることを称賛したいと思います。またこの女性 の社会前進をトッププライトにしていることを感謝申し上げたいと思います。また国連が変革のための男性のチャンピオンとして国連によって総理が認識されたことをお祝い申し上げたいと思います。 ACCJ が間もなく発表する白書にリソースを投じ、これは2020年 30%目限の実現に向けてというその白書に対してリソースを投じ、全力を傾けて作戦に取り組んでいくということを感謝したいと思います。白書およびこれは設計案ではありますが、実践的なアプローチを採用し、全就労者のためになる必要な改革を打ち出しております。成果主義の評価制度、男女両方を対象とした価値あるメンター制度、取締役だけではなく管理職の採用昇進に関する透明性の向上による生産性の向上、そして税制改革を通じた均等な機会創出が必要とされております。そして企業の収益力を競争力が上がる、あるいは今後20年で国内生産が拡大するというだけでは起きません。しかも正しいことだからと確実に売られ、実施するためには議論を要しますが、そこで会合に出席する皆様方が重要な役割を果たすことができて、果たさなければなりません。正しいという理由だけでは実現しないわけであります。力ある立場の人たちが確立された制度や現状を打破し、改革を進めるには行動を起こさない代償が、行動を起こすことがもたらす報酬よりも高くつかなきゃなりません。迫ってることができない、しかも必然的な状況が生まれて初めて進歩が現実なものとなります。ただ朗報は、日本に赴任してから私はもうこの1年半の間にもうすでに変化が起きるのを目の当たりにしてまいりました。女性の地位向上を長年にわたって訴えてきた人たちは、今回は今までと違うということを私に言っております。今チャンスが捉えております。これを当然のことと思ってはなりません。トップレベルではリーダーシップが発揮され、才能豊かで能力ある女性があらゆる職業に進出し、その数は増加しております。平和や人権問題での日本のグローバルリーダーとしての役割と、そしてまた国内の働く女性の惨憺たる待遇の現実は相容れないという認識の広まりが、この取り組みの緊急性を高めています。昨年のシンポジウムをきっかけに様々なイベントが実施され、そして外務省主催の WOW 女性が輝く社会に向けた国際シンポジウムの開催へとつながりました。本日このシンポジウムが再び開催され機運が高まっております。 SDG の報告書は道しるべとなると思います。そして UN Women ジェンダー平等と女性のエンパワーメントのための国連機関は今年の夏東京事務所を開設します。かつてないほどの関心が世界中からまもなく開催される WOW の第2回会議に寄せられております。つまり具体的な進展をしていることを示す必要があります。本日お集まりの皆さんはこの問題に対して個人そして職業人として取り組まれならない理由はそこにあります。もう手一杯だと感じている人も中にいるかも分かりませんが、本日この場にいることだけで貢献しています。同僚や友人を
勇気づけるような見本を示すことでさらに貢献できます。文化人類学の草分け的な存在であるマーガレット・ミードはかつて次のように述べました。献身的な少数の市民が世の中を変えられないことを疑ってはならない。実際に世の中を変えてきたのはそういう人々に他ならない。進歩をもたらすには先ほどジェイも言われたように女性自身が自らの人生や他人を助ける中で変革を生み出す立役者にならなければなりません。そのスキルを身につけるのは私にとって最善の方法と思いますのは変化を生み出し、障害を乗り越え女性に対する低い期待によって自らはそれに合わせて制限を課すことを拒み素晴らしい成功を収めた人々から学ぶことであります。本日模範となる女性を数年ご紹介したいと思います。ナンシー・ペロシは女性初の米連邦議会下院議長として2006年に就任いたしました。つい最近彼女は旭日大綬章を日本政府から日米関係強化への貢献に対して授与されました。下院議長としてまた5人の子供の母親9人の孫を持つ祖母として大統領序列3番目の要職を伝えました。彼女は政治家一家に育ちました。父親が小さな州議会議事堂があるワシントン郊外の都市ボルチモア市の市長を務めておりました。しかし彼女は大学時代の同級生であるポール・ペロシと結婚してカリフォルニア州に移り6年間で5人の子供をもうけました。子供たちが成長を少し大きくなるにつれて初めて地元の民主党の政治に直接積極的に携わるようになりました。それは彼女が政治は母親業の延長にあると考えたからであります。彼女はきれいな空気、水、安全な食べ物など家族のためになる問題はたくさんあります。しかし適切な公共政策がなければこれらを手にすることはできません。そのためには政治に関わらざるを得ませんと語ります。彼女は長年にわたる先輩である地元選出の女性下院議員が病に倒れて彼女を後継者に指名するまで政界に進出することを夢にも考えておりました。ナンシーによると彼女は女性議員は自分を最適任者として考えたわけではなくライバルがどれも気に入らなかったから自分を後継者として選んだということですが、おそらく皆様方の多くはこの彼女の気持ちがよくお分かりになるのではないかと思います。女性はしばしば自分の能力に自信が持てないことがありますが、ナンシー・ペロシを知っている人ならば誰しも彼女がなぜ選ばれたのか理解できるはずであります。家庭にいることからキャリアへ転身をすることはそれを説明するのは細かく分けてみれば思ったほど難しいことではないとペロシ院内総務は言います。まず自分自身の経験を認め、そして今まで専業主婦でしかないとしても気にする必要はありません。育児や家事を切り盛りするのに必要なスキルはどの職場でも大いに役立ちます。2番目は気になる問題について学び、そして習得すること。そうすることで誰に会っても自分が無視だという引け目を感じる必要はありません。3番目は明確な目標を持ち、自分のためのスケジュールを立ち、そして最後自分自身を信じ自らの経験を共有すること。私たちはみんな自分の人生に責任を持つ決断を下さなければなりませんし、その行動のきっかけは何だったのか、いつその決断を下したのか考えてください。私たちはみんな互いから学ぶことができます。経験を共有することで力をつけ共に前進していくことができます。で最後に私が共感した一番大切なことは悩むのではなく仲間を見つけようという点であります。できない理由をあれこれ並べ立てるのは時間の無駄です。前向きな人たちと組んで一緒に何ができるか考えてください。最初から世界を抱えることはできても友達や部屋あるいは部屋だとか企業を変えたりすることはできます。アメリカの草の根の擁護団体マムスライジングの例を紹介いたしましょう。数人の友人同士が2006年に始めたこの組織は最初こそ時間がかかりましたが、やがて数百人数千人に会員数が増え、今や100万人以上の会員と100の提携団体を持つほどに広がり、ブロガーは1000人を超えております。参加者が皆主張しているのは母親、父親の育児休暇、オープンかつ柔軟な就労時間、幼児教育、保育制度、平等な賃金、生活賃金など家族が直面する問題です。マムスライジングはテクノロジーを活用し変革を推進する巨大な力へと成長し、全米の職場だけではなく州、市、そして連邦レベルでも公共政策上の勝利を収めています。このような団体が日本でも誕生するかもしれませんね。
ナンシー・ペロシが政界の一世代の女性たちを勇気づけてきたように、実業界に変革を起こしている女性が民間部門にはいます。その一人がマリン・ヒューストン、ヒューストン・フォーチュン氏が選ぶフォーチュン500の59位にランクインしているロッキード・マーチン社の CEO です。ロッキードは主に航空機、戦闘機メーカーとして知られていますが、事業を多角化し、クラウド、サイバーセキュリティや生体認証分野で最先端の技術を提供する情報技術企業へと転換しています。また地球観測衛星の打ち上げ、ロボット工学やナノテクノロジー分野で最先端技術の研究開発にも取り組んでおります。ヒューソンは陸軍の文民行政官の父親、陸軍看護師の母親のもとに生まれました。両親はカンザス州フォートリー基地に勤務している時に出会い、そして彼女がキャリアを選ぶきっかけとなったのは両親の愛国心でありました。ヒューソンは多様性の熱心な提唱者で、企業内および指導的地域にさまざまな考えを持つ男女を配置することが成功収益力の鍵であると強い信念を持っております。ロッキードの幹部は彼女の CEO就任以降2倍高で推移していることからも彼女が正しいことが分かります。彼女はまた人材開発に多くの時間を費やし、女性が集まり共通の課題や経験を話すことができる場所を作りました。最初は勤務時間後のハッピーアワーの時間帯からスタートしましたが、その後夕食会と形を変え、10年目となった現在は議論と人材成長の訓練の1日がかりのイベントのように350人以上の男性女性が参加しております。ヒューさんが掲げる女性の地位向上に関する原則はナンシー・ペロシの原則と大きく変わりません。自分が望んでいることは自分で決め、その決断を自分のものとして認識すること、自分のキャリアに自分で責任を持つこと、また自分にとって正しいことを個人的な立場及び職業人として実施すること、常にチャレンジに立ち回ること、自分に制約を課すことなく快適な領域から踏み出す覚悟を持つこと、また自らのメンターとなり、あるいはメンターを見つけることで自身の能力育成に投資してください。多様性を受け入れ、そして助けた人々のことを思い、今まで受けた恩和を他の人の成功を支援することで未来に投資してください。政府や大企業で先駆者的な役割を果たすのに加え、起業家になる女性も増えています。事業を始めるきっかけのほとんどは家庭と夢を両立できる仕事を見つけることができないという理由であります。企業や政府の制度や構造が女性の生活の現実と合致してないわけであります。小さい子どもや年老いた母を抱えた女性は男性と同じ勤務時間で働くことはできません。また女性の考えを十分に評価しないような上司がいる現実にうんざりする人もいれば、夢を持ち、また夢の実現に恐れずに挑む人もいます。ダイアン・フォン・ファステンバーグはその一人であります。彼女の母親はアウシュビッツに収容され、解放された18ヶ月後にダイアンを出産いたしました。病弱だったため医師からは子供を産むのは難しいとまで言われていました。ダイアンは情熱を持った母親を人生の手本と称え、彼女から恐れという選択肢はない、何が起ころうと犠牲者になってはいけないということを教わりました。ダイアンはメーカーの男性と若くして結婚し、彼女は前にも彼女より前に移民した何百万人の人たちと同様、キャリアを築く決意と夢を抱いて米国にやってきました。他の移民者と違う点は、彼女は旅客船でしかも王子と渡米したということであります。しかし米国到着後は全て彼女次第でありました。1970年に3万ドルの資金で会社を立ち上げ、4年後2人の子供を抱えるシングルマザーとしてラップドレスを28歳の時考案し、世界的な反響を呼びました。当時女性運動が活気づき、過去最高の数の女性が労働市場に参加する中、ラップドレスは仕事しながらもおしゃれを楽しみたいという忙しい世代のニーズの象徴となりました。数年後ダイアンは事業を畳みましたが、97年には新しい世代向けのラップドレスを再度立ち上げました。そして今では再婚し、4人の孫を持つ祖母として DVF を数百万ドル規模の世界的なライフスタイルブランドへと成長され、ここ10年間はアメリカファッションデザイナー協会の会長を務めております。
一体成功は何かと聞かれたときに彼女は次のように述べています。自分を信じる。自分を信じるためには自分自身との関係を築かなければならない。自分に厳しくしなければならないけれども過大な期待を持ってはならない。また一人でいられること、考えることができること、自分を頼りにすることができ、しかも慰めることができること、そして自分を鼓舞することができて自分自身に助言を与えることができることが大切だと言っております。ナンシー・ペロシ、マレリン・ヒューソン、ダイアン・フォン・ファーストンバーグはそれぞれが異なった成功を収めた手本となるべき女性ですが、彼女らはみんな妻であり母であり同僚であり先生です。3人の長所はそれぞれ異なりますが、共通しているのは女性の地位向上に情熱的な決意を持って取り組んでいることであります。そして私たちは彼女らの経験と英知から学ぶことができます。日米両国の女性の地位向上を見据えると道のりはまだ遠いことが分かります。しかし私たちには手を差し伸べ勇気づけ、そして道のりを進む一歩一歩の歩みを先導してくれる人々たちがいます。後戻りはできません。私たちの成功を待ち望んでいる新しい世代の若い男女がいます。私たちは本日この部屋を一歩出たならばすぐにでも懸命に取り組んでいくという自分自身とそしてお互いに課している決意を再確認すべきでしょう。そうすることで来年再会した時にどのような進歩を遂げたかを語られることができるでしょう。ご清聴ありがとうございました。Thank you, Ambassador. ケネディ大使、インスピレーションのワーク、お話、誠にありがとうございました。そして皆様、そして大使、女性の進出、活躍を前進するために努力をいただきありがとうございます。そして自らもこの変革の担い手として力強く活躍いただきありがとうございます。それでは MC のマイクをですね、マリー・マシューズさんにお渡ししたいと思います。マリー・マシューズさん、マシューズ・マリさんはメットライフ生命保険株式会社の政府行政関連担当の執行役員を務めています。アジアをはじめ世界各国で活動するメットライフの政府行政関連担当チームと密接に連携し、絶えず変化を続ける競争及び規制環境の動向を注視するとともに、メットライフの事業に影響する問題の理解を含め会社の代表として利益確保につながる政策及び規制を形成されるよう努力しています。また ACCJ の保険委員会の共同委員長でありウィメンビジネス委員会の副委員長でもあります。ではマシューズ・マリさん、どうぞ。メットライフ生命株式会社執行役員政府行政関連担当および ACCJ ウィメンビジネス委員会副委員長のマシューズ・マリと申します。本日はこのスペシャルプログラムの司会を仰せつかりまして大変光栄に受けたまります。早速ですが本プログラムのご登壇者をご紹介させていただきたいと思います。お名前を呼ばれましたらステージにお上がりください。皆様拍手でお迎えください。 BT ジャパン株式会社代表取締役社長、経団連審議会副議長吉田春野様、ステージにお願いいたします。吉田様は2012年1月に BT ジャパン株式会社代表取締役社長に就任され、日本におけるビジネスの全般を統括され、成長戦略を推進されています。90年代にカナダで通信会社にご勤務され、それ以来女性の少ないテクノロジー分野でのトップセールスとして20年以上のご実績を積まれていらっしゃいます。
2015年6月には経団連審議会副議長の史上初の女性としてご就任されました。カナダ、アメリカ、イギリスのビジネス界で培ったグローバルな視点やワーキングマザーとしてのご経験から新しいロールモデルとして注目されています。それでは次のご登壇者をご紹介いたします。マタニティハラスメント対策ネットワーク代表小坂部さやか様、ステージにお願いいたします。小坂部様はご自身が受けたマタニティハラスメント被害をもとに、妊娠・出産後も安心して働き続けられる社会の実現を目指して、昨年2014年7月にマタハラネットを設立されました。女性をはじめ、男性はもちろん、若者や高齢者、育児や介護をしている方など、さまざまな状況の方が、働き続けることのできる多様な働き方、思いやりのある社会の実現のためにさまざまなご活動をされています。2015年3月には女性の地位向上などを貢献を称えるアメリカ国務省の国際勇気のある女性賞を日本人女性として初めて受賞されました。それでは小坂部さん、ご着席ください。次のご登壇者を紹介させていただきます。明治安田生命保険、総合会社執行役立川支社長松村さとみ様、ステージにお願いいたします。松村様は1984年に一般職として明治安田生命にご入社され、その後92年に総合職への職変更を得て、お客様の声統括部長、成田支社長などをご歴任され、社内のダイバーシティのロールモデルとしてご活躍されています。現在は執行役立川支社長として重要拠点のマーケット開拓に力を入れていらっしゃいます。松村さん、ご着席お願いいたします。次のご登壇者はパナソニック株式会社役員テクニクスブランド事業担当小川美智子様です。ステージにお願いいたします。小川様は現在パナソニック株式会社にいて、テクニクスブランド事業担当の役員をされています。慶応大学理工学部をご卒業され、その後パナソニックに入社された今流行りのリケジョでいらっしゃいます。ご入社後は音響機器の企画研究開発、商品化やオーディオ成長戦略などさまざまなご要職を歴任されました。3歳からクラシックピアノを学ぶ傍ら、幼少からお父様のかけるジャズレコードを聴いて独学でジャズをご習得されたと伺っております。現在もお仕事をしながらジャズピアニストとして ご活躍を続けていらっしゃるとのことです。小川様、ご着席お願いいたします。本日はこのような指導的立場で活躍されている4人の女性に加え、もう一方スペシャルゲストをお迎えしております。ただしもうそろそろ会場にご到着されると思いますので、皆様お待ちください。本日ですね、お忙しい中、女性の4人のエグゼクティブの方にこの会場にいらっしゃっていただきました。日本の
まだまだ、チェンジが起こっておりますけれども、このように女性の、担当役員の方が、こういう機会に、集まっていただけるということは、日本もやはり随分プログレスをしたということで、皆さんご実感されるかと思います。特に吉田さんにおかれましては、経団連の史上初の、副議長を、されているということで、日本も大きく変わっていくのだと思います。すいません、まだスペシャルゲストがご到着されておりませんようですので、ここで少しお話を、伺いたいかと思います。吉田様は、現在経団連の副議長、審議会の副議長をされている傍ら、ワーキングマザーとして、ご活躍をされているということで、やはり苦労が、おありかと思います。そういったところを少し早いんですがお話を伺いますでしょうか。マイクはい、コメントいただければ。すいません、完全にアドリブ状態になっておりますけど、すいません、何を話したらいいのかとってもドキドキしておりますが、実はですね、私四半世紀のこの、キャリア人生の中で、ほぼですね半分以上が実は欧米社会の中で育ち、欧米企業の、皆さんに育てていただいたんですね。ですので本当にそのウーマノミクスのノウハウっていうのは皆さん側にあるんだと思っているんです。これは実は後でお願いしようと思ってたんですけれども、経団連もようやっとですね、その榊原会長のリーダーシップのもと、いろいろと私たちもその女性活躍推進というものを進めているところではあるんですけれども、できるだけですね皆様のご教授をいただいて、そこのベストプラクティス、レッスンランというのをいただいてですね、効率よく、うまく、まだよちよち歩きなんですけれども進めていきたいと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。楽しみにいたしております。このところでよろしいですか。それではここで本日のスペシャルゲストをご紹介いたします。皆様ご起立して盛大な拍手でお迎えください。皆様、安倍晋三内閣総理大臣のご入場です。総理、本日お忙しい中、お越しいただきましてありがとうございます。では早速ですが、安倍総理よりご挨拶をいただきます。総理どうぞよろしくお願いいたします。皆様、おはようございます。安倍晋三でございます。ご来席の皆様、本日はお招きをいただきまして誠にありがとうございます。ACCJ は1948年の設立以来、日米経済関係の強化に大きく貢献をしていただいております。2013年からは ACCJ Women in Business Summit を開催し、女性の活躍促進に貢献されていることに深く敬意を表します。安倍政権は女性の活躍を成長戦略の中核として位置づけてきました。また女性の活躍だけではありません。一昨年の国連総会で地球的規模での女性が輝く社会の実現を日本が積極的にリードしていくことを宣言しました。世界をリードする女性たちが日本に集結するワウをワークに主催で立ち上げました。
政権発足から2年半、明らかに社会の流れが変わりつつあることを感じています。私は上場企業の経営者の皆様には少なくとも一人は役員の女性を登用してほしいと申し上げました。それ以来、各企業で順調に女性役員の登用が進み、今や800人を超える女性役員が活躍しておられます。今日壇上におられる松村さんは一般職で入社し、さまざまなチャレンジを重ね、この4月に役員に昇進されたと伺っています。どうもおめでとうございます。努力を重ね、企業にそして社会に貢献してこられた、こうした方が次々に責任ある立場に登用されていることは大変喜ばしい限りでございます。私がかつて神戸製鋼という会社に入社した頃ですね、最初営業を担当していたんですが、事務の女性は当時私よりも明らかに仕事ができて、私はいろいろと指導していただいたわけでございますが、当時はだからといって彼女を登用しようという雰囲気は全くなかったわけでございまして、あの時の彼女たちが今の職場にいたら、おそらく人生は大きく変わっていたのではないかな、また会社にとっても大きなプラスだったのではないかなと、こんなように思います。個別企業だけではありません。経団連の幹部は1946年の創立以来、すべて男性が占めてきましたが、その歴史を突き崩し、吉田さんが審議委員会副次長に就任をされました。昨年私も経団連の会議に出まして、経団連の偉い方は皆さん女性の進出と言っておられたんだけども、その会場にほとんど女性がおられなかったんで、そのことをちょっと嫌味を申し上げましたら、今年はどうぞ吉田さんが登場されたということでもあります。新たな分野にチャレンジし、また女性として初めての階段を上る、これは勇気のいることですし、実際に大小さまざまな失敗もあるかもしれません。しかし失敗から学ぶことが多いのは事実です。私もこの再チャレンジをして総理大臣になった私が言うのでありますから、間違いがないわけでございますが、こうして新たな場で活躍する女性は確実に増えていますが、こうした動きはまだ始まったばかりであります。輝く一つ一つの点を面に広げ、社会全体に定着させていくことが必要です。現在、国会では女性活躍推進法案の審議を行っていただいております。おかげさまですでに衆議院では全会一致で可決いただいており、参議院での審議を経て一日も早い成立を目指しているところであります。この法案が成立しますと、すべての大企業は女性の採用、能力開発、登用などについて数値目標を含めた計画を策定することが義務付けられます。日本中の大企業が一斉に女性活躍に向けて真剣な検討を始めることになります。政府としては各企業の取り組みが一目で分かるよう整理し、徹底的に見える化をしてまいります。政府としても企業の努力を後押しする方策にさらに取り組んでいきます。政府の調達ではワークライフバランスや女性活躍推進に熱心に取り組んでおられる企業をより幅広く評価するルールも作っていきます。理工系分野でもっと女性に活躍してもらいたいという産業界のニーズも踏まえ、中高生から陸上を目指す女性の育成も支援していきます。壇上の小川さんのように理工系の素養のある方がますます活躍されることを願っております。結婚や子育ても、そして仕事も全力投球したいと思っておられる女性の皆さんは多いと
思います。しかしながら妊娠出産を機会に仕事を続けることができなくなったり、思うように活躍できなくなったりするマタニティハラスメントが後を絶たないことは大変残念であります。そして当事者の皆さんはなかなか声を上げにくいとも聞いています。小坂部さんは勇気を持って社会にマタニティハラスメントの問題を訴えておられる方です。こうした不利益な取り扱いは女性が活躍する上で、また少子化を食い止めるためにも根絶していかなければなりません。政府としてもまず実態を明らかにし、法的な措置を含め企業の取り組み強化策を進めていくことをお約束いたします。さらに一人親で子どもを育てながら働くお母さんをはじめ、さまざまな困難に直面している女性の皆さんの頑張りに対しても政府を挙げて支援を行ってまいります。安倍政権は女性の活躍を応援する手を緩めることはありません。輝く女性の応援の旗を一層高く掲げることをお約束いたしまして、私のご挨拶とさせていただきたいと思います。今日はご静かにおめでとうございます。総理ありがとうございました。ここでさまざまな分野でご活躍されている女性のリーダーの皆様から後輩の女性たちへのメッセージ、政府へのメッセージを述べていただきます。では今一度吉田様よろしくお願いいたします。ありがとうございます。吉田でございます。ダイバーシティ多様性で、特にですね、女性の活躍というものがいかに経済の源泉力、活力の源泉かということはアメリカの社会を見るとよくわかります。皆様大変お待たせいたしました。安倍政権のですね、強いリーダーシップのもと、日本にもウーマノミクスなるものが誕生し、ようやっと日本もですね、大きく変わろうと変革を遂げている次第でございます。これは、政府の号令をかけられてですね、経済界が動き出しております。経団連が変わってきております。経団連は榊原会長のですね、リーダーシップのもと、官民一体となって、安倍政権と一体となってですね、このウーマノミクスをこのビジネス界に広めていくんだと決心し、今いろいろなプロジェクトを立てているところでございます。少子高齢化、そして、人口減、こういったことがですね、日本の経済的成長を阻む大きな壁として我々の前に立ちはだかっている今、やはりこの能力のある日本人の女性たちの活用、これがまず我々がやらなければいけないことだろうと経団連も強く認識いたしておりまして、去年ですね、女性活躍推進5つのアクションプランというのを立て、今推進実行しているところでございます。例えばその一つがですね、我々の会員企業1300社に促しまして、皆様方の女性役員管理職登用の自主行動計画というのを立てていただき、これをですね、見える化するために経団連のホームページに今掲載させていただいております。これが非常に功を奏しておりまして、まあ、皆さん当然どのようなアクションプランを立てているのかっていう他の企業の参考もするんですけれども、これがですね、どこかの企業がすっとこう目標値を上げますと、他の企業もすっとこう目標値を上げたり、だんだん皆様がですね、その自分たちの目標値、最初に立てた目標値を少しずつですね、上方修正しているといういい傾向が出てきております。まあ、ご存知のように目標がひとたび設定され、そのアクションプランが明らかにされ、プロセスの段階になりますと、非常に真面目にですね、目標に向かって邁進を知らすという日本の社会のいいところがございます。このようにですね、きちっとプロジェクトを推進していけば、もしかすると意外と早い段階にですね、
皆様、欧米社会の先進諸国のです、先進諸国のですね、女性の活用のこういったレベルに達することができるのではないかと我々も楽しみにして見ているところでございます。安倍政権のリーダーシップにまずは感謝をしたいと思います。そして、安倍首相にお願い申し上げたいのは、この女性の歴史に残るですね、輝ける法案を一日も早く、成立、していただきまして、ウーマノミクスにさらなる拍車とリーダーシップをお願いしたいと存じます。それからですね、我々その過去の長い歴史を振り返ってみると荒々しいいろいろな時代がございました。例えば、幕末があり明治維新があり戦後の復興ありと、その時代その時代で我々の先人たちがですね、命がけでやっぱり日本を守り今につないできてくれたんだなとしみじみ思うことがあります。その中で女性たちというのは、2,3 歩下がり男性社会を影からバックアップするということで、そして我々も一緒に日本のためにやっぱり戦ってきたんだと思います。今この時代の女性たちに言われていることは、2,3 歩下がるのではなくて男性と一緒にフロントラインに一線に立って戦力になってくださいと、それぐらい大きな危機を迎え日本を立て直していかなければいけませんという時代なんだと思います。その時代その時代に生まれた女性たちのミッションってあると思うんですけれども、輝ける女性こそが日本の未来の突破口であるなんて言われた時代はおそらくなかったと思うんですね。我々の本当に名誉あるミッションだと思って皆様と一緒に頑張ってこの道を歩んでいきたいなと思います。少なくともその子孫たちのために、この未来の子孫たちが、いや、あの時代の女性たちかっこよく頑張ってくれたよねっていう輝ける姿を残したいものだなと思います。引き続きぜひ皆様のご支援よろしくお願いいたします。吉田様ありがとうございました。では次に小坂部様よろしくお願いいたします。マタニティハラスメントの被害者支援団体マタハラネットの代表をしております小坂部さやかと申します。私が妊娠したとき上司からは契約社員には時短勤務の制度がない、契約社員に会社が産休育休を許すとは限らないと言われました。人事部長からは仕事も妊娠も取るのは欲張り、仕事に戻るなら妊娠を諦めろと言われ、無理をして働き続ける中二度流産し退職も余儀なくされました。子供を産み働き続けたい、日本ではそんな当たり前の希望が叶わない状態が続いています。いまだに第一子の妊娠を機に6割の女性が仕事を辞めています。育児休業を利用した後に職場に復帰した割合は正社員が 43.1%、 契約社員、派遣労働などの非正規労働者はわずか 4% です。妊娠等を理由とする職場追放や嫌がらせが横行している上、今現在は有期契約労働者は一定の条件を満たさなければ育休制度を得ることができません。このためたとえ条件を満たしていても、私のように数多くの非正規で働く女性たちが妊娠を機に仕事を失っています。今の日本は産ませない社会です。しかし昨年安倍首相が女性が輝く社会を政策の柱に掲げてくださったおかげで、日本でもやっと女性が働き続けられる社会を作るべきだという必要性が認識され始めました。すべての女性が輝く社会というのであれば、安倍首相には実効的な取り組みで本気度を示していただきたい。非正規も含め日本全体のマタハラを解決するよう、あらゆる手立てを尽くしていただきたいと思います。よろしくお願い申し上げます。以上です。
小坂部様、力強いメッセージありがとうございました。では次に松村様、よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。ただいまご紹介に預かりました明治安田生命保険の松村でございます。よろしくお願いいたします。皆様もご承知の通り、生命保険業界は働く女性が多ございます。そして私ども当社も約8割の従業員が女性でございます。そのうちの多くはアドバイザーといわれる営業担当者です。彼女たちは一人何役もこなしています。母であり、嫁であり、優しい嫁であり、いろんな局面があります。それなりにもう自分で工夫をして仕事と家庭を両立しています。彼女たちを支えているのは、生命保険という仕事が社会保障制度を補完するという重要な役割を担っている、これが彼女たちの使命感、プライドでございます。私たちは生命保険という目に見えない商品を販売しております。それはとにもかくにもお客様と営業担当者の深い強い信頼の絆、これによって成立しているということを私は日々肌で感じております。そういう私は入社以来32年あっという間でございます。営業現場、そして本社の各部、いろいろなところで仕事をしておりました。まあ、当然その都度壁に当たり悩むこともたくさんございました。そんな時には日々お客様と真摯に向かい合う、雨の日も風の日も雪の日もお客様のところに足を運ぶ頑張っている営業担当者の姿を思い出して、共に働く仲間と共感共苦で取り組んでまいりました。長く仕事を続けてこられたのは、私を温かく見守り、そして叱咤激励してくれた上司や仲間があってこそというふうに思っております。私もなかなか力不足でございますが、そのような上司仲間でありたいと努力をしております。まあ、人生いろいろございます。今日お集まりの皆様方、あらゆる分野でご活躍かと存じます。ご自身が目指す目標、そして選んだ道、これを信じてチャレンジしていただきたい、そんなふうに思っております。前向きな姿、愚直に頑張る姿を必ず誰かが見ていて応援してくれる、私はそう信じております。なかなかこうですね、私もまだまだ、修行の身でございまして、弱い54年経ってもなかなか人生まだまだと思っております。努力して、役員の一人として、皆が頑張って生き生きと活躍できるようなリーダーになりたいと思っております。政府にはですね、活躍を望むすべての人が今日のお天気のように晴れやけな気持ちで日々前向きに活躍できる、そんな社会を作っていただくべく、引き続き成長戦略におけるサポートをぜひぜひお願いしたいと考えております。ご清聴ありがとうございました。以上でございます。松村様、ありがとうございました。私も松村様のように日々、叱咤激励をしてくれる上司、仲間に大変感謝しております。それでは次に小川様、よろしくお願いいたします。おはようございます。ただいまご紹介に預かりましたパナソニックの小川と申します。よろしくお願い申し上げます。本日私がビジネス分野で頑張ろうとしている女性たちに申し上げたいことは、今目の前にある仕事に全力投球をしていただきたいということです。たとえ今の仕事が自分が思い描く理想の姿とほど遠いものであったとしても、与えられた環境と条件の中で最高のパフォーマンスをしていくことが未来を切り開いていくことだと思っております。私も、そうでございましたが、
小さな努力を日々積み重ねていくこと、日に新たにいろんなことに挑戦していくこと、それが将来の夢の実現につながる、そして点が線になり線が面になる、まあ、それを信じて、私自身やってまいりましたが、まあ、そういうことを信じてぜひ諦めずに挑戦し続けていただきたいと思っています。私自身これまでの会社人生を振り返ってみますと、まあ、先ほど安倍首相からもご紹介いただきました、理系女で、大変あの職場の中にはですね、男性ばかりで女性が少ないところで、やってまいりましたが、幸いなことに女性であることの難しさをあまり意識せずにやってくることができました。それは多くの仲間たち、そして身近な家族に助けられることによって目の前の仕事に全力投球、精一杯取り組んできたからだと、そういうふうに感じています。私たちは一人では何も成し得ることはできません。周囲のハーモニーに支えられていると強く感じております。最初のご紹介にもありましたように、私は今オーディオビジネスの担当をしておりますが、同時に音楽活動も行っております。音楽の3要素はメロディー、リズム、ハーモニーです。多様な音の個性が奏でるメロディーというものは、生命力あふれるリズムの土台の上で創造的に躍動し、その個性が融合してハーモニーとなり音楽として成立します。組織も同じです。私たち企業に集うものは多様な人材の個性を最大限に発揮できるような風土を醸成し、そして創造性豊かな働きやすい職場環境を作っていく、それを実現していかねばなりません。そしてより良い大きなハーモニーに発展させるためには、さらに大きな力が必要となってまいります。安倍首相をはじめ政府にお願いしたいことは、女性や多様性というそういう言葉を冠する必要のない真のダイバーシティ社会到来に向けて、誰もがその個性を発揮してシナジーを生み、調和の取れた社会の構築に向けて、なお一層のご指導ご支援をいただければと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。小川様、ありがとうございました。では最後に総理よりお言葉をいただきたいと思います。では総理、お願いいたします。ただいま4人の方からお話をいただきまして、それぞれまさに現場の声として大変有益なご意見をいただいたのではないかと思っています。この女性の活躍を掲げて2年半が経過をしたわけでございます。女性役員の数についてましては、6年間で増やしてきた女性役員の数をこの2年半でさらにその倍増というか3倍増することができたわけでございます。いわばちょうどですね、長年多くの女性の皆さんが積み上げてきたこの実績の上に、我々がさらにそういう政策目標を掲げたということも少しはあるんですが、実際ですね、今この日本は成長の壁に実際にぶつかっているわけでございまして、それはまさに日本は残念ながら今人口が減少している中において人材をの供給力が弱まっている中において、果たして成長していくことができるかどうか、こういう不安の中にあるわけでございます。そこでまさに今まで活用されていなかった人材を我々は活用しなければ日本の将来がないという状況に立ち至っているわけでありました。まさにその中におきまして、今までの皆さんの長い間のご努力が合わさり、多くの国民の皆様のこの女性が輝く社会に向けての方向性にご理解をいただいているのではないかと
こう思います。そしてまたこの2年半の間、景気が上昇する中におきまして、有効求人倍率が23年ぶりの高い水準にあるということはですね、事実上、この供給力の限界に、そろそろ達しようとしているわけでございまして、今までこの需要を強める政策を行っていたのでありますが、これからはさらにこの供給力を上げていかないと成長できないという段階に立ち至っているわけであります。この供給力の壁を突破する、このやっぱり突破力は女性ではないかと期待をしています。新たな人材、そして生産性を上げていく。生産性を上げていく上においても、まさにダイバーシティというのは極めて有益な、これは手段であり、このダイバーシティがなければ生産性も上がっていきませんし、成長していくこともできないし、そしてそのことによって社会はこれは金銭的な面ではなくてより豊かになっていく、それぞれの人生がより豊かになっていくのではないかと、こんなように思います。同時に我々働き方を変えていきたいとこう思っておりまして、残業していればですね褒められるという雰囲気が日本にあるのは事実でございまして、先ほどもサラリーマン時代の経験をお話をさせていただきましたが、私の課の課長が大変もう真面目な人で、とことん突き詰めるんですね。とことん突き詰めるのはいいんですが、ずっと7時になっても8時になっても9時になっても突き詰め続けているわけで、みんな帰れないという状況があったのでございますが、そこは一旦ですねもう一回朝来て考え直すとさっと案も出てくるということがあるわけでありまして、そういう社会を変えていかないと、まさに子どもを産み育てながら仕事ができるという環境は出てこないのではないかと、こんなように思うところでございまして、我々でそういうワークライフバランスにつきましてももっと力を入れていきたいとこう思っております。そのためにも役所やあるいは国会もですね、国会においてもなかなかこの質問が出てこない、夜遅く出てきますとですね、みんな夜遅くまでその質問が出てくる、質問を待って働かなければならないと、こういうことにもなるわけでありますが、この話をあまりすると、国会対策上問題がありますので、ここのところは、この辺でやめておきますが、これは与党も野党もですね、みんなで協力をして、女性の皆さんが、早く帰って、子育てにも、専念できるという状況を作っていく、まさにみんなで協力していくことが大切ではないのかなと、こんなように思うところでございます。今日は4人の方からそれぞれ新たな宿題もいただいておりますので、こうした宿題に向かってもですね我々全力で取り組んでいきたいとこのように思っております。この会場はまさにダイバーシティに富んでいて、海外から来られた皆さん、そして女性男性の比率も、女性の方がだいぶ比率としては高いのでありますが、だいたい私が出る会合はこの逆でございまして、だいたい 95% くらいは女性ではなくて男性なんですが、このようなやはり、ワークライフバランスもそうなんですが、 あらゆる場でですねしっかりとバランスが取れていくことが今日本には求められているのではないかということを改めて感じたような次第でございます。我々もしっかりと女性が活躍できる社会を作っていくために全力を挙げていくことをお約束いたしまして、最後の結びのご挨拶とさせていただきたいと思います。本日はどうもありがとうございました。総理ありがとうございました。では最後に記念撮影を行いたいと存じます。ケネディ大使、ポナツキ会頭、ステージの上にお越しください。
安倍総理、ケネディ大使、吉田様、お坂部様、松村様、小川様、本日はお忙しい中、2015年 ACCJ Women in Business Summit にお越しいただきありがとうございました。ここで総理が退出されます。皆様ご着席のまま、大きな拍手でお見送りください。続いてケネディ大使が退出されましたので、引き続きご着席のまま大きな拍手でお見送りください。吉田様、お坂部様、松村様、小川様、本日は大変ありがとうございました。会場の皆様、ご登壇いただきました皆様に今一度大きな拍手をお願いいたします。Thank you, Mary. Now I'm going to. マシューズ・マリさん、ありがとうございました。ではここからは英語で司会を進行いたします。今日エキサイティングなのはここだけではないですよ。非常にエキサイティングな時間を過ごしましたけれども、分科会も非常にダイナミックなエキサイティングな時間になります。朝の本会議はこれで終了となります。分科会ですが10時45分からスタートするということで15分ここで休憩となります。しかしながらどのお部屋も非常に混雑すると思いますので、時間に余裕を持って分科会の部屋に移動してください。そして良い席を確保してください。またこれも事務連絡になります。ご辛抱ください。ネームタグですけれども、名札は重要な情報となりますので、ぜひ常にぶら下げておいてください。どの分科会に行くのか、またランチの時の情報としても活用されます。もう一つ重要な点ですけれども、このお部屋には何も置いていかないでください。皆様が退出されますとレイアウトはすぐに変更になりますので、物は置いていかないでください。もう一つ小さな点ですが、2時間ぐらいこちらでお座りいただいているわけですが、お手洗いですね、お手洗いはこの階は全員女性用でございますので、男性は1階上までご移動いただきますようお願いいたします。